皆さんこんにちは。根本整体&ストレッチスタジオの院長の根本です。今回こちらのビデオでは、私が最近エニタイムフィットネスクラブでパーソナルトレーナーも行っていますが、先日グループセッションで3人限定でベンチプレスとか筋トレの方の指導をしました。その時にご質問があったのが、今まで他のパーソナルトレーナーの方について受けていたクライアントの方が、なかなか筋肉、特に胸の筋肉が発達しないということでご相談がありました。その際にトレーニングのフォームを見たらですね、重い重さを持ち上げていたのですが、意外に筋肉の方が発達がなくて、やはり筋肉をですねしっかり効かせるというフォームになってなかったのが、実際に私の方でですね修正して分かりました。筋トレを行う際に重さをですね上げていくのが過負荷の法則といって、筋肉を大きくするのに必要になってきますが、重さをですね重くしてもフォームがきっちりできていないと、そもそも筋肉の方の刺激が弱くなってしまうということが言えると思います。筋トレをですねすでに行っている方は、どの筋肉を効かせるか、意識性の法則というのがあって、どこの筋肉に刺激がいっているかということを意識するだけで、筋肉の発達がしやすくなるということも言われています。腕立て伏せをやっている際には、胸に効かせているのか腕に効かせているのか、そういったところも意識する必要があります。それでは最後までご視聴本当にありがとうございました。